こんにちは、こんばんは、はじめましての方ははじめまして、ホビドアです。ということで今回はこちらプロトドロイドデルタをプレイしていきたいと思います。デモ版。ネクストフェスで公開されたデモ版となっています。本作前に見たことがありまして、クイックスターターだったかな？間違ってたらごめんね。どこかで、こう、募って開発をしてるっていう話は見たことがあるんですよね。よくライブの方に配信にね、遊びに来てくれている方が確か参加していたようなクイックスターターで。ということで今作ロックマン X シリーズにインスパイアされた 3D アクションとなっています。3D アクションプラットフォーマーになってるんですよね。そう、ロックマン X の 3D アクションプラットフォーマーといえば、誰も望まなかった作品、ロックマン X7 があるんですが、あれを遊びやすくというか、まあ、まともな神経で作ったような作品になってるのかな？いや、X7 はちょっとおかしいので、あれは、褒められないんですけど、そのゲームのタイプ的には、シューティングのできる、その 3D アクションなので、ちゃんと作ればうまく作れるんですよね。今作はそうはなってないはずなんですよ。悪くはなってないはずなんですよ。なので、チェックしていきたいと思います。今作、やっぱりネクストフェスに合わせて作られたデモなのか、オプションメニューがないですね。ちょっと例外として、今回唯一、音量設定がない作品があったんですが、これはその2個目になりますね。なので PC 側で音量設定をしているため、ちょっと低めに音量設定してるんですが、まあ、たまにちょっと高い音声とか、BGM があるみたいですね。なのでご了承ください。ちょっと聞き取りづらかったらごめんよ。ということで、スタートやっていこうか。ムービーシーンなどは端折られてるっぽかったですね。こんな感じ。いきなりゲーム始まっちゃうみたいだね。キャラクターの操作がジャンプ。二段ジャンプできない。剣での攻撃。撃てる。よし。チャージショットは？あるね。チャージショット。ならばよし。あ、チャージは、した後、ボタン押しっぱなしにしなくてもいいんだ。なんかより高くジャンプできる。OK、了解した。ダッシュはどこだって？これ技。ダッシュどこ？ジャンプ、OK、まあいい。こうだね。あ、ある程度近くにあるもの狙ってくれるのか。あ、これ落ちるところに、よく言うんですけど、その落ちるところに影とかがないと分からなくなるんですよ。こう、ちゃんと落ちるところに、アイコンが出ますね。素晴らしい。カメラ。はい。OK。チャージアップ長押しでフルになったらもう一度押せば射撃キルチャージ、はい、 OK。 ああ、チャージってを使うとキーじゃないや、ごめん、特殊武器ゲージ消費するんだ。注目さ、デルタのロックオン範囲示す、敵に向かってロックオン向けるけど、ああ、自動でロックオンする、そういうことね。どっちかっていうとこれ思い出すのが、こうやって、なるほど、自動ロックオン、これちょっと思い出すのが、あれ、ロックオンダッシュですね。このダッシュはちょっとこんな感じで、着信転送。あ、なるほど。日本語になってるから、説明が出ない感じですね。よし、スキップしよう、ここは。スキップしよう。日本語がね、多分頑張って、時間に回せたんだと思う。間に合わせたんだと思う、日本語があるのね。え、まだある、もしかして。取れる？あ、取れる。ああ、なるほど、そういうこと。って言っても、ノーマルバスター自体は使えるけどね。こうか。こんな感じだね。近接攻撃やるとエネルギーが回復する。OK。サプライズ・デルタ。すまねえ、ダッシュアップグレードしとく。ああ、なるほど、そういうこと。はい、お疲れ様です。よし、ダッシュジャンプ、 OK、 了解した。違う、ごめん、ダッシュジャンプね、ダッシュジャンプね、こうね、こうね。ジャンプダッシュじゃなかった、ごめん。そうだね、主人公の周りがちょっとピカッと光ったらまたダッシュができるようになってる。ちょっとクールダウンタイムが本当にありますね。あるって書いてあったけど、そもそも。
OK。上出来よデルタ。あ、ここは日本語入ってる。今回のアルゴリズム変更であなた自己ベスト更新しました。お祝いの用意をしましょう。Doctor, as I do not possess any mind reading capabilities. It's a figure speech day. Of course, Doctor. But given your penchant for humor, I reasoned that you might. My, a protodroid with a. Oh, wait. Dr. Shelton. The displays here are too. Delta. Doctor? It's dangerous, but we don't have much time. Understood, Doctor. デルタっていうことはアルファとかベータがいるのかな。後ろを確認してしまう。そういえば X ボタンでダッシュっていう風に出たんだけど、あ、ごめん、あ、まあ X だね。プレスリーのコントロールって言うと四角。これ L2 を押してもちゃんとダッシュしますね。 L2 の方が使いやすい。あの R2 がR2 がいわゆるこのチャージショットなので、オッケー、オッケー、これは特殊武器もやっぱり入手できるタイプかな。ボス倒したりとかするとね、そこら辺ちょっと気になるところではある。おっとっとっと、 OK。 空中ダッシュもしかしたらアップグレードに入手できる。カメラがやや特殊ですね。このタイプのゲーム性と合っていないと言いますか。まあそれが理由でロックマ X7 などがあまり好評ではなかったというわけなんですが、ちょっとゲームのタイプ的に使い勝手が悪いですね。チェックポイント OK。 チェックポイント線の信号所が、まあそうですね。シールド破壊すると一時的に敵がスタン状態に。壁蹴りはできないんだよな主人公。お金ね、アップグレードなどを購入可能か。あ、やべ、落ちた。ロックオンがかなり近づかないと発生しないので、ちょっとやりづらいですね。狙って撃った方がいい。おっと、思ったよりも早かった。あ、やべ、落ちてしまった。残機制でもないのかな。右上の0の0がちょっと気になるところだけど、集め物系もしかして。チャージショットはエネルギー制じゃなくて常に撃てるでもよかったと思う。で、近接攻撃をちょっと強めにするとか。ロックマン X って言えば0の
ゼロの剣での攻撃とやはり X のチャージショットなので、それがちょっと制限付きみたいになってるのはちょっと微妙な気はするかな。まあ、あの X7 の X って隠しキャラ扱いなほど強かったけどね、チャージショットが強すぎたんですよ。今作は多分そのチャージショットを強い状態でにしておいて、でまあ制限をかけた、いわゆる X みたいな立ち位置のキャラクターだから、この子が X とゼロ混ぜたようなキャラクターって言った方が正しいね。空中ダッシュできないのは違和感はあるけど、まあおそらくアップグレードアイテムで手に入るでしょう。ボスかな。ステージが思ったよりも長いな。敵は出現型にしてあるね。出現型よりはその場にもう敵がいる方がいいかな。先が読めないので、できればもう見える方が個人的にはいい。先から。やっぱり狙えないのが気になるな。あとはノックバックで落とす気満々なのはちょっと旧時代的だと思うけど、まあ、そこは好き嫌いが分かれるところかな。個人的にカメラとかその救いがかなり良ければノックバックあっても大丈夫なんですが、今でもあるんですよそういう作品ね、古典的な。今作はそれほどは良くないかな。逆にストレスになっちゃうようなところかなとは思います。オプションでノックバックオフにできるかな。あのオリジナルモードとクラシックモードみたいな感じでノックバックあるのとかあったりとかするんで、オリジナルじゃない、あのイージーモードみたいなねがあったりするんだけど、おっと、ギミックはあんまり嫌いじゃないですね。ギミック自体は 3D プラットフォーマーしてて面白いかなと。ダッシュジャンプは飛んでても引き継がれるのね、速度。これ何？特殊なポータル。チャレンジルーム？チャレンジルームっぽいな。OK。OK、 やってしまった。何が先の方にはあるんだい。もちろんあれだよな、アップグレードパーツ。絶対違う。でも敵は回復アイテム落とさないの。たまに落としてる、もしかして気づかないだけで。敵が何かドロップしないと、ただの邪魔なキャラクターだけになってしまうので、あまりよろしくないですね。おっと、そうだね、基本的な攻撃をこちらにダメージ与えるよりノックバックを優先して作られてるね。あ、ちゃんとドロップする、ドロップするならばよし。お金ドロップするならいや全然あり。チャレンジルームにしては長いね。これは多分デモ版だからだよな。さすがにチャレンジルーム長いなって思います。あ、やべ落ちちゃった。うまいタイミングで進めなかった。敵は倒さないとロックオンが勝手にいっちゃうな。いって、
っとっと長い長い。これはちょっとお世辞にもよくできたチャレンジルームではないですね。いくらなんでも長すぎる。先ほど攻略していた本編の方のエリアと呼びますけど、本編のエリアの1区画ぐらいの長さ、少なくても今のところすごく長い。ダッシュにクールダウンタイムがあるのもちょっとストレスですね。あ、また力か。 OK、 そうだね。基本的に敵はノックバックをして落とす、邪魔をするっていう役割で置かれてるのであって、こちらの HP を減らして倒す目的で置かれてるっていうのは少ないね。キューブのようなアイテム、メーター強化。なるほど、強化アイテムを取るためだね。チャージショットのメーター強化か。あれ、特殊武器枠にもなっている感じかな多分。ノックバックがやっぱり気になるな。あってもノックバックはさっきも言ったけど、いいにはいいんだけどね本当は。ビッグポイント。例えば HP の最大値を強化するチャレンジルームももしかしたらあるのかもしれないね。さっきからねちょっと気になってたんだけど、もう一つ、俺 3D プラットフォーマー好きだからどうしても気になっちゃうんだけど、これ自分で進行するんじゃなくてステージに進行させられてるっていうギミックが多すぎ。爽快感が全くない。ずっと止まってるからこっちとら。こういう、わかる、タイミングを待つっていうギミックって面白いんですよ。あと自動進行系のギミックとか面白いんだけど、入れすぎ。多分デモ版だからこういうギミックありますよっていうのを見せようとしてるんだと思うんだけど、もうデモ版だったら多分プレイヤーを爽快にさせた方が効果的なんじゃないかな。ギミック自体は面白いけど詰め込みすぎてるね1ステージに。これ本番でも、これチュートリアルステージで出てくるのかな。さすがにないと思うんですよ。長いし、そろそろボスだと思うけど、ボスかなさすがに。オッケー。あ？中です。The likelihood that I'll survive this encounter has fallen significantly. I'm sorry, Dr. Shelton.他の子が助けに来た。アルファかベータか。Thank you for your assistance. I appreciate it. So it was you. My sensors detected an optic in drone activity here, and one abnormal signal. Mine? I presume?Sisi, I hope to find something interesting, but it's just you. I am sorry to disappoint, Miss... My name? How naive.
Mija, just because I saved you doesn't mean I trust you. I don't even know who started this fight. Tell me, who are you? スペイン語なのかコロンビア語なのか、コロンビアの方なのか、訛りが強いですね。これ、コロンビアはスペイン語だったっけ、違うんだっけ？And I was our only option for self-defense. Are you another protodroid? Like me? Qué emocionante! I always assumed I was the only one. Oh, I cannot wait to tell Mama. I am pleased to see that you are pleased. Thank you again, Miss Anne-Marie Dorado. But you can call me Android. No problem. Android, ne? But you're lucky I arrived, mija. You wouldn't have lasted long with weapons like those. While my combat proficiency will undoubtedly improve with experience, you are not incorrect, Android. My current power is limited. Yo te ayudo. I can help you. Quickly, show me your blade. Ay, this is a butter knife. But all I need to do is... Anne-Marie, no te distraigas. Continúa la misión rápido. Pero mamá, tengo una nueva amiga. Entiendo, muchacha. Pero la gente cuenta contigo. Lo siento. I must go. But take this S2 core. It will upgrade that blade into something formidable. 手に渡しちゃっていいのかな? Adiós! Nos vemos! Android's power is tremendous. But with the addition of this S2, I may begin to bridge the gap between us. あ、終わった。終わった。終わってしまった。あそこからどうなったんだろう。永続強化系なのか特殊武器枠なのか、そこが気になりますね。ボス戦もなかったからちょっと気になりますね。操作なやってて X7 ほどかっていうとちょっと何とも言えないんだけど、あれとはまた違うベクトルでよろしくないですね。旧来の 3D プラットフォーマー作品の悪いところが結構入っちゃってるというか、 3D プラットフォーマー系作品の悪いところがかなり出ている。古典的な作品だとそんなにないんだけど、多分デモ版だからだと信じたいんだけどね。最初のステージとかはやっぱりギミック自体は面白いんだけど、ずっと進行させられるギミックばっかりで、敵の配置も面白い配置じゃなくて、こちらを邪魔する配置にただ置かれてる、ポンと置かれてるだけで、基本はノックバックとかの、やはり操作ができなくなる、当たってしまうと操作ができなくなる系でストレスが高いやつを入れてる。そういうのって昔の 3D 作品に結構プラットフォーマーとかだとあったし、 2D の作品でもあるんですよ。ロックマン系でもあるんですけど、ずっとそればっかり置かれてるので、ただなんかこれここ置くと難しいよねっていう風に配置されたようにしか俺は見えない。ここ、こいつここに置くと面白いよねじゃなくて、配置したら面白いじゃなくて、ここ置くと邪魔だよねっていう、そう、邪魔だから置かれてるだけっていう感じがあって、個人的にはっていう。で、その 3D のロックマン X7 なんだけど、少なくてもやってて爽快感はあったんですよ。多少はね、作りが洗練されてないだけで、それすら今作は今のところないで、撃つのも遅いし、でチャージはエネルギー制限がつくし、空中ダッシュできないし、ダッシュはクールダウンタイムがあるんですよ。なので、かなりそのロックマン系の作品の爽快なところを削った作品になってる。ちょっと何が狙いでそうしたのかがわからないレベルになっていますね。チャージが先ほども言ったようにエネルギー制になってるのは、ロックマン X7 の X が隠しキャラになるほど強キャラになってしまってるんですよ、能力的に。なので、それが影響だとは思うんですね。なんだったら 2D のロックマンでも X 実際強いんですよね。初期キャラっていうか、ゼロが目立つのであんまり強いとは言われないんだけど、が強いんですが、でその影響で、制限付きにしたのだとは思うんだ。でもやっぱりやってて窮屈で爽快感がないで、プラットフォーマーってどこか達成感がある、精密プラットフォーマー達成感がある、難しいので、もちろん 2D アクションのプラットフォーマー、 3D プラットフォーマーでもそうだけど、であとは爽快感重視なプラットフォーマー、 3D プラットフォーマーとかってソニックとかだよね。本作はそのどちらのいいとこもかじってない、できると思うけど、調整がいるかなと思う。少なくとも俺はダッシュのクールダウンタイムはない方がいいと思う。ダッシュジャンプがやりにくいし、さっきもダッシュができなくて落ちるっていうのがあったから、クールダウンタイムがあるからね。
ダッシュのクールダウンは本当に必要ないレベルだと思った。俺は細かく刻んでダッシュするとかっていうテクニックも XK あるし 3D のアクションでもあるよね。それ自体ができないから全くメリットがない。現時点だと期待はしてるけどおすすめはできないかな。今作ちょっと楽しみにしてたんですが、全然調整が必要なレベルだと思いますね。やってて面白くは感じられなかったかな、俺は。現時点だとポテンシャルはあると思うんですよ。というかステージのギミックの作り自体は面白いんですよね。ただギミックを長すぎたし、チュートリアルのステージ長すぎるし、長すぎるし、やっぱり自分で移動するっていうギミックがないからやらされてる感が強かった。あとはもうほんと調整をしていただければ良くなりそうな感じ。ステージのギミックから見るに、そのステージのセンスはあると思うんですよね。多分その入れるところをデモ版だから間違えてるって感じがあるんだよな。今後に期待したいですね。さてといったところで今作のプレイを終了したいかと思います。好評 Steam Next Fest でね、デモ版公開中なのでぜひ皆さんチェックしてみてください。コメントや感想、チャンネル登録などお待ちしております。動画下記の概要欄の方に今作のストアページや私の Twitter のリンクなど貼ってあるので気軽にフォローなどチェックください。もしよ高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。さてではここら辺でプレイを終了したいかと思います。ご視聴ありがとうございました。また次の作品でお会いしましょう。ホビドワでした。